チョコボール東谷のガーシー法を食らったカップルチャンネル、おたひかが謝罪動画を投稿。ガーハワイチョ。その内容が、半年前から、ひかるちゃんは前向き家業、春樹会と交際している、とのこと。おたく、ガーハワイチョ。そんで破局の原因は、おたの浮気であり、別れた原因は全部自分にあると。おたは全部自分に責任があると強調し、ひかるちゃんをかばう形となったが、でも二人とも、騙してたんだよね。視聴者を騙してたんだよね。そんな時は先にファンタジーって言っとくんだよ。そんでこの二人が破局後、落ち込んだヒカルはハルキ氏に相談し、その後交際に至ったんだって。振られた女の心の隙に孤独男の惨めさよ。動画の途中から、ハルキ氏が登場するびっくり演出があり、ヒカルが今彼と元彼に挟まれるという、なんとも奇妙な構図になっちまいました。ええやん！二人とも付き合っちゃえよ！ハルキ氏は経営者の視点から破局を公表しない方がいいと助言したと語り、自身のせいで報告が先延ばしになったことを謝罪した。でも結局これって経営者視点に失敗だよね。あれ、ADHD って何だったの？そんでコメント欄はおたへの激励コメントが多く、なんかヒカルちゃんが責められてる感じになってますね。これね、私動画見たんですが、ハルキ氏のトーク力って上手いとかじゃなく熱量高いんですよね。そんで意見のすり替え上手いよね。と言っても京好きとかに出て注目を集めたいって思う女子も闇が深い。何より驚きなのが、ハルキ氏も同じ日に謝罪動画を公開し、ライブ配信も実施し、過去のスカウト版時代や怪しい人物との関係など自分の過去を赤裸々に語った後、さらに本日なんと2回目の謝罪動画、ライブ配信でスーパーチャありの謝罪動画を公開。あーじゃ座りすぎな。そしてなぜかガーシーへの謝罪動画として、ガーシーより先に自らの闇を暴露するという荒技を実行、痛みを緩和させる作戦に出た。これ賢くね。そしてとある詐欺師を擁護したことについて深く謝罪した後、さらにもう一つスカウト時代の闇を告白する動画を配信して、この炎上を利用して合計4本の動画を出すという、マジポジティブ。あ、5本か。これは確かに賢いと思います。ただこのチャンネルでは前から言ってるけど、前向きとか本当の前向きの人は言わないから。ただよ、この人の動画を見て思ったこと。この人、この炎上を完全に自分のものにしてるね。悲壮感と反省が、まるでない。あ、褒めたのでお金ちょうだい。さあ、ガーシーさんよ。ここまで予防線張られたら、次はどうするのさ。おぉ？あ、ってこと。